ず佐々木朗希と大谷を比べたときに、はい、同じ160キロ超えじゃないですか。持ち球の方に似てるという。江川さんから見てどっちがいいピッチャーというか、ポテンシャルのあるピッチャーに見えますか。今あの同じとおっしゃいましたけれども、ピッチャーから言うと同じではないです。同じではない。はい、佐々木朗希というピッチャーは、まあ、あのストレートを投げて、ほとんどフォークボールになるんですけど、はい、でまあ、バッターは、まあ、バッターですからあまり説明いらないでしょうけど、フォークボールが来ようと思ってストレートは回してしまうというのがありますね。でも基本ベースはストレートを投げておいてフォークボールをするというピッチャーのパターンなんですけど、大谷翔平はそうではないので、まあ、スライダーというボールとツーシームですね、これが中心になっていて、割とこうなんていうんですかね、もちろん打ち取りに行ってるんですけど、打ち取らなければ内野ゴロを打たせるというスタイルなので、片っぽは佐々木は三振を取るというスタイルで、大谷さんは内野ゴロを増やしていきたいというスタイルで、